1800年、世界を震撼させた出来事がありました。イタリアの科学者アレッサンドロ・ボルタが電気を蓄える装置を発明したのです。当時の人々はこれで何ができるか全く想像できませんでした。それから200年後、私たちはその電気でスマートフォンを動かし、世界中の人とつながっています。では今、2025年、また同じことが起きようとしています。今度は電気と人間の脳が直接つながろうとしているのです。少し想像してみてください。あなたが朝目覚めます。スマートフォンを手に取らず、ただメールを確認したいと思うだけで、頭の中に返信が浮かびます。今日の天気はと考えれば、答えが瞬時にわかります。これは SF の話ではありません。今まさに現実になろうとしている技術の話です。その名を脳と機械をつなぐ接続技術、英語ではブレイン、マシン、インターフェースと言います。日本語にすると脳機械接続とでも言うべき技術です。脳から発生する電気信号をコンピュータが読み取り、思考や意図をデジタル情報に変換する仕組みです。それって本当に可能なのをと思いましたよね。実はもう動いています。2024年1月、ある会社が人間の脳にチップを埋め込む手術を初めて成功させました。その会社の名前はニューラリンク。創業者はイーロン・マスクです。イーロン・マスクという人物を一言で表すのは難しいです。電気自動車の会社テスラを世界トップに押し上げ、民間企業として初めてロケットで宇宙へ行き、今度は人間の脳にチップを埋め込もうとしている。なぜ彼はそこまでするのか。マスク自身はかつてこう語っています。人工知能が人間を超えたとき、人間が取り残されないようにするためだ。と。つまり彼の考えはこうです。コンピュータはどんどん賢くなっている。このままでは人間の脳では追いつけない。だから人間の脳そのものをコンピュータと一体化させてしまえばいい。というわけです。これを聞いて、ワクワクしましたか？それとも、少し怖くなりましたか？どちらの感情も正しいと思います。少し怖い話の前に、この技術が生んだ奇跡の話をしましょう。2024年にニューラリンクの手術を受けたのは、ノーランド・アーボーという男性です。彼は事故によって全身が動かせない状態でした。手も足も自分では動かせない。しかし、脳にチップを埋め込まれた後、彼はたった思うだけでコンピュータのカーソルを動かすことができるようになりました。文字を打ち、チェスをプレイし、人とコミュニケーションを取った。それは指一本動かさずにです。これは奇跡と呼んでいいと思います。この技術が進めば、全身が動かせない方が再び世界とつながれる日が来るかもしれません。視力を失った方が見ることができるようになるかもしれません。この話を聞いて胸が熱くなった方も多いのではないでしょうか。しかしこの分野で動いているのはニューラリンクだけではありません。世界では今複数の企業や研究機関がしのぎを削っています。例えばアメリカのシンクロン社という会社は脳に直接切り込まず血管の中にチップを送り込む方法を開発しました。手術のリスクを大幅に下げる全く異なるアプローチです。こちらも実際の患者に使われ始めており、成果が出ています。また、大手 IT 企業のメタ、旧 Facebook も脳の信号を読み取るヘルメット型の装置を研究しています。頭に何かを埋め込まなくても、頭にかぶるだけで脳波を読める技術です。さらに中国でも国を挙げてこの分野の研究が進んでいるという報告があります。脳と機械をつなぐ競争は、今や国家レベルの話になっています。スマートフォンが登場したとき、誰がここまで普及すると想像したでしょうか。今この技術も同じ道を歩みつつあるかもしれません。もし、あなたが2080年に目覚めたら、世界はどうなっているでしょうか。少し想像してみてください。学校のテストは、脳に知識が直接送られる形式になっているかもしれません。勉強するという概念そのものが変わっているかもしれない。病院では脳の信号を読むことで言葉にする前に患者の痛みや感情が医師に伝わるかもしれない。ある研究では脳の記憶に関わる部分を電気信号で刺激すると記憶力が最大 30% 向上するという結果も出ています。
記憶力が衰えた高齢者が若い頃の記憶を取り戻せる日が来るかもしれない。あなたの子供、あるいはお孫さんはこんな世界を当たり前のものとして生きていくかもしれません。ここまで聞いてこう思った方もいるはずです。それって怖くない？と、その感覚は正しいと思います。脳の信号が読み取れるということは、あなたの考えていることが外部に漏れる可能性があるということです。今のスマートフォンでさえ、私たちの行動データは企業に集められています。もし脳のデータまで読み取られたら、何が起きるでしょうか？あなたは今、何を考えていますか？と問われたとき、正直に答えられますか？また、この技術が使える人と使えない人の格差はどうなるでしょうか？お金のある人だけが脳を強化できる世界。それは、これまで人類が経験したことのない種類の不平等かもしれません。技術の進歩は必ずしも、全員を幸せにするわけではない。歴史が、そう教えてくれています。電気が発明されたとき、人々は恐れました。電話が登場したとき、声が盗まれる。と信じた人もいました。インターネットが普及したとき、社会が崩壊する。と言われました。しかし人類は、その都度、技術と向き合う方法を学んできました。脳と機械をつなぐ技術も、きっと同じ道をたどるでしょう。問題は、技術が存在するかどうかではなく、私たちがそれをどう使うか、です。この技術が当たり前になる時代を生きるのは、おそらくあなたの子供や孫の世代です。だからこそ今、私たちがその可能性と危険を知っておくことに意味があると思います。脳と機械がつながる未来はもう始まっています。その扉はすでに少し開いているのです。